これこっちから入るときついかな。俺もついてこう、ね、場所わかんないからガイセンついていかなきゃ。うん、とりあえず本当ごめん、俺 めっちゃ早いんだ俺でも。なんかこれ嘘でしょ。しょい嘘でしょ。あーでもこの辺も最初のとこに近いのか、うん、さ場所覚えてんのかすごいな、うん、うわもうすげえ直できた迷わずすごいすげえな、自分でも迷わないのはすごいなえぐいでしょ自分でもそう思うもんだってそうリセットして4箇所今多分ほら赤くなったじゃんスポッテとなってただからもう見つかっちゃってるんで、ね、4箇所でもう見つかりましたってことね。そうカメラを避けられるルートがいっぱいあったのにどう見つからないであそこまで行けってことなのかな。そうはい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 、あ見とけよ。これって1人行くだけでいいの？一人で良さそうだね。3人で来ちゃったね。3人で来ちゃった3人で来ちゃった3人で行こうか。3人でそうだね。リセットしてみて。オッケー。じゃあこっち戻ったら絶対ガサが行くべきなんだろうなそうだね、まあ、道は覚えたからね。逆だろうなこれ。でも面白いからいいんじゃない、まあ、だってマップの記憶といえばだからね、うん、俺さっき覚えてるふりしたけど何も覚えてねえもんお前も、うん、え嘘奇遇だね。俺もだけど牛も多分あの井戸全部のステージと繋がってんじゃないかな。こうやって大丈夫マップは覚えたから。おマップ覚えたの、うん、ここすごいマッピング能力高いな。まあ簡単だからね。すげえぜほらまあ簡単だからね。カゴはなんか便乗したやついた気がする。キヨ君記憶覚えてないんだ。この花はこの花そこにある花。しかも攻撃してきた。確かに急に今俺攻撃した。便乗した上に。皆さんこれ花じゃない。便乗した上に攻撃してきた。ガイさん浮きと花見間違えたろ。そうなのよ。浮きって花じゃないんだ。そうなのよ。そうなのよ。マッピング能力あってもそれ見間違えたおしまいだっつうの。エラエラしてんの。腹立つ。ガチさんはやっぱマッピング能力が半端ないわけじゃん。行ったことあればね。行ったことあればね。やっぱそれを大いに生かしてほしいわけよ。なるほど、はいはい、ここの今のさ1個戻って そのさこれ28号って書いてあるの。これも旧道かなんか北28。いやすごいな。70と28がすごいロスするとこだから。やまあ、これ元の場所どこか分かんなくなるから。もう分かんない。もう移動も分かんなくなるじゃん。もう移動しすぎてもう分かんなくなってきちゃってるよ。俺も。いやー上は分かるよ。俺はまだ分かるよ。大丈夫。どっから来たの俺たち。お、出たマッピング能力。俺らあれマッピング能力。本当に役に立ってる。あれもここなんか覚えてんな。ここね地下で。おうさいこのね地下中覚えてるわ。俺が道案内したやつね。これくらいの。ああ俺俺俺俺。マッピング能力でね。俺得意なもんね。ガチさんが酔ったって言って。ないない。